どうも、日アム人生攻略チャンネル里優です。本日は前回の野手編に続いて2022年日ハム能力解説投手編の方をやっていこうと思います。今回は投手15選手紹介しようと思います。まず先発1人目上沢選手、表三捨ては変わっていません。全ての球種の球速が1キロアップしました。そして第2球種のツーシームが F から E になりました。あとカットボールが D から C と球威が上がっています。このツーシームの強化はまだ試してないんで分かんないんですけど、おそらく変化量、ツーシームの変化量がアップしてると思いますね。ここは強化だと思います。先発2人目伊藤大海選手、ここも表三捨ては変わっていません。中継ぎと抑え適正が完全にできなくなりました、 G になって。あとはストレートとスライダーの球威がそれぞれ C から B に上がっていますね。あと何球種か球速が上がっていますね。スプリットチェンジの球速が下がってしまったのは少し痛いのかなって思います。はい、先発3人目加藤選手、加藤選手は大幅強化ということで制球がプラス2でデフォルトから A に乗ってます。そして球種が大幅変更ということで、まず変化量がスライダーとスローカーブの変化量が2ずつ上がっているのと、フォークの変化量が1プラスアップ、そしてシュートとチェンジアップがなくなって新たにサークルチェンジ、高速スライダー、そしてツーシームが追加されています。ここはリアタイ面で考えて非常に大きな強化なんじゃないかなって思いますね。で、特殊能力のところが2個目がタイピンチだったんですけど、そこが安定感に変わっています。ここはタイピンチ残ってほしかったなっていうふうに思うんですけど、球種が変わっているんで、強化ですね。はい、はい、先発4人目川野選手、スタミナがマイナス1になったんですけど、ストレートの球威が D から C、 サークルチェンジの球威も D から C にアップ、ツーシームの球威も E から D にアップしています。非常に強化ですね。これは続いて先発5人目池田選手、制球マイナス1、そしてカットボールの球威が F から D に上がって変化量も1アップしています。その他変更はありませんと。はい、続いて金子千尋選手、制球がマイナス1でデフォルトから全動値ではなくなったんですけど、一応全動値はいける能力ですね。そして、全体的に球速が落ちていますね。その他で言うとストレートの球威が E から C にアップしたり、ドロップカーブの変化量が1つ下がってますね。ここは年々成績が苦しくなってきてるんで、能力下がるのはしょうがないんで、でももう一回日ハムで活躍してほしいなっていうふうに思いますね。先発ラスト立野選手、立野投手初登場でございます。 S ランクに換算した時の能力なんですけど、球威が75、制球63、スタミナ70の球威型ですね。で、中継ぎが一応凸4でできる能力で、球種がね非常に面白いんですけど、ストレート、カットボール、カーブ、スプリット、ツーシーム、スライダー、カーブということで、まずこのカーブ2種は同じ球速、変化量もあんま変わんないんですけど、これおそらく第1球種のカーブはドロップカーブなんじゃないかなって思いますね。ちょっとまだ試してないんで分かんないんですけど、おそらくドロップカーブで、カーブ2種ではないと思います。でもツーシームスプリットがあってスラカットもあるんで、リアタイは非常にいやらしい投手になるんじゃないかなって思いますね。 S ランク追加してほしいんですけど、 A ランク集めがきついですね。続いて中継ぎいきます。中継ぎ1人目堀瑞希選手、球威がプラス1で、S ランク出た時球威が78なんで、前シリーズよりも球威 A が狙いやすくなりました。あと制球が少し下がっちゃいましたね。その他で言うとスライダーの球威が C から B にアップしています。他に変更点はありませんと。はい、中継ぎ2人目宮西選手、制球がマイナス1になってしまいました。あと抑えも B から C に下がっています。
ストレートの球威も A から B に下がっています。まあ前年度スクリューになったりタイピンチもまだついているので、まあ、リアタイはまだ使えますね。はい、続いてロドリゲス選手、球威がマイナス1、制球マイナス3で、先発が S から C にダウンで最適性が新たにつきました。ストレートとチェンジアップの球速が2キロずつアップしていて、ここは非常に大きいんじゃないかなって思いますね。特殊能力の変更はないということです。はい、続いて玉井選手、玉井選手は表三捨ては変動はないと。で、球種の横の通信ファーストに変わってますね。前は高速シュートだったんですけど、まあ、おそらく変化自体は変わんないんじゃないかなって思います。はい、続いて井口選手。井口選手は球威がプラス1アップで、S ランクで出た時、球威がデフォルト77なんで、称号で球威 A 生きる能力となりました。そして球種でカットボールが追加されています、ね、はい。まあここは強化ですね。成績も防御率1点台で非常に良かったんでね、また今年飛躍して頑張ってほしいですね。はい、続いて西村選手。西村選手制球がマイナス1になったくらいですね。変化球も特に変更はないと。この間の試合で3者連続三振取ってたり、アピールは非常にしてる選手だと思うんで、まあまずは S ラングに出てほしいって感じですね。はい、中継ぎラスト、鈴木健也選手。鈴木健也選手はちょうど1年前の2021年のシリーズ1で出た以来の登場になります。球威がその時と比べて球威がプラス4アップ、制球プラス7アップなんですけど、球速が全体的に下がっているっていうことですね。あと、まあ、ストレートの変化量は E から D にアップしてますね。これ試したんですけど、ストレートは動いたりはしなかったですね。なんですけど、モデルビュアーを見てみると、投げ方が、これアンダースローなんですよね、おそらく。アンダースローっぽいよね。どうなんでしょう。そこも今度試してみたいなって思いますね。はい、最後抑え1人、杉浦選手。球威がプラス1アップなんですけど、制球がマイナス2で下がってます。あと全体的に球速がかなりアップしてますね。154キロ、ストレート速いっすね。まあスプリットと縦スラの球威が1つずつ下がってるんですけど、まあここも球種的に考えてリアタイはきついと思うんですけど、まあ、活躍次第で強化になると思うんで、本当に頑張ってほしいなって思いますね。はい、ってことで今回は投手紹介しました。加藤投手とかかなり強化になったんで、純正的には大きいですね。2022年の全選手能力解説、これにて終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。